選定の絵に込められた思いがやばい。選定はロマルコンの武帝とひどい言われようをしているが、本当はロマルコンというよりは過去に大人の女性に嫌がらせを受けトラウマを持ってしまっただけである。そんな選定は部屋にこもって絵を描くようになり、その壁の絵にはハスの花を持った大人の女性が描かれていて、ハスの花言葉は作ってくださいという意味があり、選定はアンシに救いを求めていたということがその絵からわかる。アンシのことは好きだったがトラウマで怖くて近づけない選定。そんな選定に腹が立ち見捨ててしまうアンシ。死してなお恨まれ続ける選定を見ていたらなんか悲しくなった。